大自然はつぶさに観察すればするほどその精巧さに驚嘆せずに入られないような複雑、微妙で、しかも壮大な生命の輪、リングを構成している。まさしく宇宙の大芸術であると言ってよい。昔から人間の英知は自らがその輪リングの一つであることを察知し巧みに生きる術、術を考え出してきた。